本日もお疲れ様です。ドットお米チャンネルマイカです。やっほー。今日はなんと動画撮影をするのが2ヶ月ぶりくらいです。ちょっと声が出づらいところがあるので、もしかするといつもよりトーンが低かったり、耳の調子が相変わらずなので、あんまり自分の声のボリュームが分かっていないんですが、元気なので心配なさらずに、みんなは元気にしてたかな？そっかそっか。今回はトピックを先にお伝えしようと思います。こちら、自分の動画がポリシー違反と審査され制限がついた流れ、 ASMR の歴史、科学的視点と尊敬するアズマーティストさんのお言葉、 ASMR 配信者とみんなにできること、かっこしくじり先生、かっこ閉じ、かっこ閉じ、かっこ閉じ、その他雑談多数です。今日の動画はね、ASMR 好きな方にとっては超重要神回と言っても過言ではない動画かもしれないし、 ASMR が好きな方にもそうでない方にも知っておいてほしいなっていう内容になっておりますので、ぜひ最後まで聞いていただけると幸いです。私のチャンネルはロールプレイ動画を好きで見てるよっていう方が多い印象なので、この動画の一つ前の動画、もうみんな見てくれたかなって思うんだけど、その ASMR、 倦怠感を緩和させるケアセンターロールプレイという動画に YouTube のポリシー違反っていうことで年齢制限がかかってしまいました。それだけの話といえばそれだけなのですが、私は自分が ASMR というものを好きになった十数年前からいろいろと思うことがあったので、これを機にちょっとね、 ASMR についての思いを語ってみようと思った次第です。久々の動画がこの話題かっていう感じかもしれないけど、 ASMR 動画ってポリシー違反のね審査対象になりやすいと思うから、同じような経験をするかもしれないアズマーティストさんのみんなにね情報共有できたらなっていう思いもあって、あとはみんなにとっての ASMR ってどんなものなのかなっていうのも気になるし、ひとまず私の考えはお話をして、みんなの考えもねコメントとかで教えてくれたら嬉しいし、マイカちゃんの言ってることわかるって共感した方はグッドボタンとかね教えてもらえるといいな
題に入る前に一つお礼を言いたくて、このポリシー案の一件と同時期くらいに別件でもちょっと困っちゃったことがあったの。なりすましではないんだけど、私の動画をそのまま全部ご自身の動画の背景に使用しているチャンネルが現れて、映像が反転させてあったり、ジャンルも ASMR じゃなかったから、 YouTube に報告をしても違反だとみなされるまでに時間がかかってしまって、でも視聴者様が教えてくださって、みんなが通報してくれて、今はしかるべき対応をしていただけました。なのでその説はご協力いただいた皆様、ありがとうございました。そのチャンネルにある数十本の動画が全部私の動画を使っていたから、投稿した人はもしかすると私の動画をね、好きで視聴してくださっている方だったのかもしれないけど、使い方がちょっとなっていうことで、私のチャンネルはこのドットコメチャンネル一つだけだし、今のところ動画をね使わせてくださいって連絡が来て承諾をしているっていうことは一切ないので、おかしなチャンネルとか、動画を見つけた際は一歩入れていただけると助かります。では一つ目のトピック、自分の動画がポリシー違反と審査され制限がついた流れ。まず動画を公開してから4日後に YouTube からメールが届きました。未成年者に対して不適切な可能性があると判断されましたよ。ヌードや性的なコンテンツに関するポリシーに基づき、あなたのコンテンツに年齢制限を設定しましたよっていうことで、何がダメだったのかっていうのが明確に書いてあるわけじゃないんだけど、何分あたりですよっていう時間は教えてくれたんですね。で、確認をしたら、その部分は頭皮マッサージをねするために立ち上がってカメラに至近距離で頭を触ってるっていうシーンだったから、それまで映ってた顔が画面からなくなってね、顔以外のこの上半身だけがアップで映っている分、カラーは全然肌とは違うんだけど AI にはヌード的な映像だっていう判断をされてしまったんだろうなと思って、 YouTube の判断に誤りがあると思われる場合は再審査を請求することができます。ポチって書いてあったので、すぐに元に戻るかなって思って、そのポチッと再審査を要求したら、再度審査した結果、未成年に対して不適切な内容であることが確認されましたっていうメールが結構早めに返ってきたんですね。だから、こんなに対応早いことってあるのかな。絶対ちゃんと審査してないでしょってその時は思っちゃって、
外出先だったから、一旦メールで YouTube に問い合わせをしてみたんです。でもその対応してくださった方となかなか会話のキャッチボールがうまくいかなくて、もう再審査をしてくださいっていう返信しか来なくって、最終的には話がまだ終わっていないのに、今回のサポートの対応はいかがでしたかっていうアンケートだけが送られてきて、まだ話の途中なのにって思いながら絶望して終了しました。なので次は家でチャットで問い合わせをしてみたところ、その方とは会話のキャッチボールがうまくいって、こちらのね心に寄り添ったお言葉をくださったりとか、丁寧に質問に答えてくださったんですね。ただやはり経緯を説明しても、サポートが審査をしているわけではないから詳細はわかりませんとか、審査の情報は開示できないので、 YouTube のポリシーを読んで少しでも違反の可能性があるなって思う場合は投稿を控えてくださいと言われてしまって、問題の解決には至りませんでした。おっしゃる通り、サポートの方がね審査をしているわけでもないから、こんなことを言われても困っちゃうよなって、私が困らせてるなって思って、困らせてしまって申し訳ございませんでしたっていうことと、でも ASMR っていうジャンルだけで判断をしないでほしいなって思いを素直に伝えました。で、最後に審査は AI が行っているのか人間が対応しているのか気になったので聞いてみたところ、はじめの制限は AI、 再審査は人の目で動画を確認しているっていうことでした。ただ日々世界中から膨大な量の再審査の依頼が来ていると考えると、あのスピードできちんと再審査をしてもらえたのかっていうのは、正直疑問が残っていて、これはただの予想ですが、タイトルに ASMR とついている動画の場合は、それだけで再審査も NG になっちゃうのかなとちょっとね思いました。やっぱり ASMR というジャンルは近年 YouTube での規制がどんどん厳しくなってるじゃないですか。なので AI がふんわりとした判断で制限をかけた動画であっても、どんな内容でも ASMR っていうだけで再審査をNG にされちゃってるんじゃないかなと、ただの予想ですが、ただの予想です。大事なので2回言いました。結論、審査は人の目で行っているということでした。そして内容を編集したとしても、サムネイルやタイトルが以前と変わりないと再度制限の対象になる可能性が高いそうです。全然違うパターンの
サムネをね、何種類も用意してるわけではないから、そのままサムネ使いたいなと思って聞いてみたら、ポリシーの適用は動画だけでなく、サムネイル、タイトル、概要欄や動画の紹介文などにも適用される。そのため、サムネイルやタイトルが同じ場合は、繰り返しの多いコンテンツや再利用コンテンツとみなされる可能性が高い。YouTube は日本のクリエイターが一般に想定しているよりも様々な判断がかなり厳しいという回答をいただきました。また YouTube では動画のアップロード後すぐに自動システムによる審査が行われるんですね。著作権侵害とかポリシー違反してないかなとか。でも今回違反だって判断された動画はアップロードをしてから4日後に制限がかかったので、審査 OK って出てたよね。あれ、審査ってそんなにかかるのかなって思って聞いてみたところ、審査自体の日数は答えられないが、視聴者の報告などによってまた審査対象となって制限がかかる場合もある。そのため投稿して何ヶ月も何も制限がつかなかったのに、数ヶ月後また違反ですと指摘される可能性もあるとのことでした。その他伺ったポイントは、動画は非公開であろうと限定公開であろうと YouTube 上のすべてのコンテンツ要素がポリシー違反の審査対象であるということ。次に、違反だと審査された動画は YouTube 内のおすすめ動画に表示されなくなったり、検索をしても上位には表示されない可能性が高い。そのため実際に該当のチャンネルに行って直接動画を探すくらいしか視聴する方法がないので、ほぼ視聴されなくなる。最後に、年齢制限のついた動画がチャンネル上にあるだけで、そのチャンネル自体の評価は下がらないが、今後 ASMR 系の動画への制限が厳しくなったタイミングで、その動画が削除されてしまうなどの可能性はあり得るということでした。ASMR 動画を投稿している以上、これからもこういったことは起きるんだろうなと覚悟をしました。悲しいなって思う反面、YouTube っていう素晴らしいプラットフォームを提供していただいているので、私にできることはこうして違反ですって言われても、自分の信念を貫いて動画制作をするくらいです。でも次また同じことが起きてしまったら、さすがにね、心がへこんでしまう気がするので、YouTube 側に不適切なコンテンツではないっていうのを伝える意味でも、日々の動画に高評価やコメントで
応援パワーを送っていただけるととてもとても励みになります。あとまたね、動画に制限がかかってしまった場合、未成年の方だけでなく YouTube にログインしていない人も動画の視聴ができなくなってしまうそうなので、これを機に YouTube にログインをしてチャンネル登録をしていただけると安心かなと思います。私のチャンネルっていうよりは推しの ASMR 配信者さんのチャンネルはみんな登録をしておいた方が、ぐっと安全かなと思います。はい、ここまでが今回起きた出来事の流れですが、みんなはどういう感想を持ちましたか？いろんな ASMR があることを否定する意図は全くないけど、私個人は ASMR というものにエロみたいなものを求めていなくて、自分もそういったジャンルを撮る動画を作る気持ちがみじんもないから、まさかこんなことになるとはっていう、衝撃が今回あったんだけど、きっと YouTube さんが ASMR に対する規制をどんどん厳しくするくらい ASMR イコール性的なコンテンツっていう概念が、世の中に広まっているんだなと改めて痛感しました。なのでこんなにもどうしてそういう認識が広まってしまうのかなって考えた時に、一つの要因として ASMR ってすごくふわっとしたもので、感じる人もいれば全く感じない人もいて、効果も個人差がね大きいことが挙げられるのかなと思いました。そこで AI に科学的視点も含めて ASMR を解説してもらったので、歴史とともにまとめてみました。まず ASMR とは4つの英単語の頭文字からなる言葉で、日本語に直訳すると自律感覚絶頂反応となりますが、かなり難解な言葉なので、一般的には特定の音や映像によって頭や首筋に感じる心地よいゾワゾワ感やリラックス反応的な表現をされることが多い。この言葉がいつできたのかというと、2010年頃インターネットで作られた造語です。具体的には2007年頃、アメリカの SNS サイトで奇妙な心地よさについて議論されたことがきっかけとなり、ジェニファー・アレンさんがこの現象に名前をつけようと提案したのが始まり、彼女の提案以外にも性的なニュアンスを含む様々な名前が候補に上がっていたが、多くの人が性的な表現はふさわしくないと感じていた。そこでアレンさんは自
自身の体験をもとに科学的にも研究されるようになってほしいという思いから ASMR という中立的な名称を考案し、 Facebook グループやウェブサイトを立ち上げ、積極的に情報発信やコミュニティ作りを行った。そのため彼女が提案した名称が自然と広まり定着していった。ちなみにこのジェニファー・アレンさんは当時医療系 IT エンジニアとして働いていた方だそうです。そして2010年代半ばからジェニファー・アレンさんの願い通り ASMR は実際に科学的研究の対象となり始め、一定の生理的、心理的効果が示唆されている。一部の研究では薬物依存症から回復中の人々が ASMR 動画を視聴することで心理的な欲求や不安が減少されたことが確認されている。ただしまだ新しい研究分野なので、本格的な医学応用や明確なメカニズムの解明には今後の研究が不可欠である。代表的な研究例とかASMR が脳に与える影響っていうのは詳細を見てもちょっと難しいので、簡単な言葉でまとめると、 ASMR はリラックスや心を落ち着かせる効果があるとされている。研究によると ASMR 動画を見た人は心拍数が下がって皮膚の電気活動が増加するなど生理的な変化が見られる。これらはストレスの軽減や心の安定につながる効果であり、性的興奮とは異なるもの。複数の研究で ASMR が性的興奮を引き起こすものではないことが確認されているということで、この表から見ても性的コンテンツとの違いははっきりしてますよね。脳の活動領域だったり、自律神経やホルモンの種類、心拍数の増減まで真逆ですよね。この ASMR の列に書いてあるオキシトシンというホルモンは愛情とか安心とか信頼を感じるときに分泌されて、幸せホルモンって表現されることもあるんだけど、 ASMR は優しい声とか丁寧な動作が誰かに大切にされているという感覚を与えて、人とのつながりや安心感を生む効果もあるとされている。このような演出が一部の人々には親密さイコール性的と誤解される場合があるのではということですね。なんとなく理解できるかな。また一部の成人向け業界では音や動作といった ASMR 技術を取り入れたコンテンツが作られているため、 ASMR 全体が性的なものだと誤解されることがある。通常の ASMR 動画は
リラクゼーション目的であるため、成人向けコンテンツと混同してしまっている。日本ではもともとバイノーラルの音声文化っていうのは根付いていたんだけど、 ASMR はアメリカで誕生して、主に海外の YouTube 動画を通じて一部の日本人ユーザーが ASMR に触れ始めて、そこからテレビ番組とか流行語大賞などで一般層にも認知が拡大して、 VTuber 文化など日本独自の発展も影響し、 ASMR という名前が日本でも普及していった。やっぱり多くの人へね、広まってくると、ちょっとした認識のズレで大きな偏見が生まれるので、こうして今の ASMR のイメージっていうのが出来上がったんですね。最後に AI に小学生にもわかりやすいまとめをしてもらったので読みますね。 ASMR はリラックスできる音や動きを使った動画で、気持ちよくて落ち着くために見られています。科学者たちは ASMR を見ると心臓の動きがゆっくりになったり、不安が減ったりすると証明しています。 ASMR は安心できる、ぐっすり眠れるために作られたもので、恋愛みたいなドキドキとは違います。この表現かわいいね。一部の大人向けコンテンツで ASMR 風の技術が使われていることから誤解されることもありますが、本来の ASMR はそういうものではありません。科学的研究によれば ASMR は本質的にリラクゼーション効果を目的としており、性的コンテンツではないことが明確です。この誤解を解消するためには、その科学的背景を広めることが重要です。わかりやすかったですね。パチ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 。私の尊敬するカームさんっていう ASMR の投稿者さんが ASMR について深く掘り下げて語っていらっしゃる、だいぶ昔の雑談動画があって、当時首がもげそうなくらい共感するってなったので、ぜひこれみんなにも見てほしいんだけど、その動画の中で ASMR を感じるシチュエーションというのは、人の優しさ、真剣さ、集中力、丁寧さ、静かさ、このあたりの条件が揃ったとき、旗から感じ取ったときに、このスイッチが入るのではとまとめていらっしゃって、まさに先ほど AI に解説してもらった内容と重なりますよね。あとは意図的に作られたものではなく、あくまで自然に偶発的にその現象に出会った時に起こるのではないかということで、これはロールプレイ動画が人気だっていう理由にもつながるので納得でした。
カームさんがおっしゃってた中でとてもしっくりきた表現があって、 ASMR の代表的な音フェチの動画、ささやいたりマイクを撫でたりスライムで音を出したり、私も大好きです。ただこれは一体 ASMR としてどうなのか、私は微妙な立ち位置にあると考える。この現象はいわば人を笑顔にするときにただくすぐって笑わせているだけとも言える。結果的に笑っているけれど、それは本当の笑顔ではない。それと似ているのでは。つまりマイクで耳をゾクゾクさせている。それが結果的に脳みそまで心地よくさせる。わかりやすく言うと ASMR の疑似体験に過ぎない。かけ離れているわけではないが、厳密には違うもの。ASMR とはもっと奥深いものだ。これは一言一句正確にではなくて、動画の終盤に話されていたことを私が少しまとめた文章なんですけど、私はいろいろな意味ですごく心に響いて、捉え方によっては、世の中の音フェチ動画を否定しているように感じる人もいるかもしれないけど、カームさん自身も音フェチ動画は好きだっておっしゃってるので、そういった動画全般を否定する意図ではなく、 ASMR というものを深く追求するのが大切だという話をされていたと私は捉えています。多くの人は ASMR といえば、耳かきだったり咀嚼音っていうイメージを結構強く持ってますよね。その理由の一つとして、例えば有名な方とかアイドルの子が ASMR をやりますっていう風になると、一番挑戦しやすいトリガーが、耳かきをしながらささやいてだったり、何かを食べるっていうことが挑戦しやすいっていうことだからかなと思いました。繰り返しになりますが、それをね、否定している、それが悪だと言いたいわけでは全くないです。でもそういうものが ASMR なんだっていう定義をする人が増えてしまうと、少しずつの認識のズレから ASMR イコール性的コンテンツという大きく誤った概念が広まっていってしまう。それが現状なのかなっていう分析です。実は私は友達に ASMR が好きなんだっていうのをほぼ言ったことがなくて、 ASMR が話題に出たことは何度かある。だけど自分の持ってるイメージとは違う認識なんだなって思うことばっかりで、話しづらいなって感じちゃって、私はリラックスとか癒しとか睡眠を助けてもらってきたコンテンツがこの ASMR だけど、みんなはそうじゃないのかなって感じたというか、だから世間とのその ASMR に対する認識の差に苦しいというか、
私ってずれてるのかななんて昔ね、悩んだこともありました。こういう経験はみんなもあるかな？私だけかな？どうだろう。今ね、この動画を見てくださっている皆様は ASMR っていうものをよく知ってるし、私の動画を好きで見てくださってる方は、癒しとか睡眠導入っていう私のその ASMR に対しての感覚と似た方が多いかなと思うんだけど、ぜひみんなにとっての ASMR とか周りの人との ASMR に関する経験談などございましたらね、コメントで聞かせてください。はい、では、ほぼ繰り返しの内容になりますが、最後のトピック、 ASMR 配信者とみんなにできること、しくじり先生、かっこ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 閉じ。まず私 ASMR 配信者にできることは、1、ポリシー違反にならないよう最善を尽くす。当たり前のことではあるんですけど、しかしながら正直上半身のね、アップだけでヌード的な映像と判断されちゃうって考えると、できる限りリアルな価格を目指している私としてはかなり悩ましくて、今回違反と審査されてしまった動画も、そんなつもりみじんもなかったので、自分でね言っておきながらこの最善を尽くすは、難しいことだとも思うのですが、動画制作に今以上の時間を費やして最善を尽くしていきます。はい、2、違反とみなされたら潔く動画を編集して再審査、もしくは編集して再投稿する。今回の私に起きたことと同様の内容であれば、結果が覆ることっていうのはほぼないと思うので、わからないことがあればサポートの方に伺いつつ、切り替えてね、前に進むことが大事だと思いました。はい、3、YouTube やクリエイターサポートの方に改めて感謝の気持ちを持つ。自分がそんなつもりで投稿していないっていう場合、なんで何事って焦ると思うんだけど、審査をしている方と問い合わせの窓口の方は違う部署なので、なんでだって気持ちをぶつけても意味がないんですよね。私は今回初めに対応していただいたサポートの方が、一方的にメールを終了してきて、その起きた出来事もなんかわからない、なんでっていう、ちょっと辛い上にすっごく悲しい気持ちになって、そこからスタートしたんですけど、その後に対応いただいた方とはうまくキャッチボールができたし、欲しければ与えようじゃないですけど、やっぱりこういう時はね、感情的になってもいいことはないので、もやもやした気持ちを抑えて、できる限り感謝の気持ちを持って接することが大切だと感じました。対応
元の方々、改めましてありがとうございました。見てないと思うけど。次に、私も含めみんなにできること。1、ログインして YouTube を視聴し、推しのチャンネルは登録しておく。これは万が一お気に入りの動画が制限っていう風になってしまうと視聴ができなくなっちゃうので、準備しておこうねってことですね。推しの応援にもとてもなります。2、高評価とコメントで推しの動画の評価を高める。動画は再生回数が大事ってそう思う方が多いと思うんですが、最近は特にそれ以外に高評価とコメント数、あとコメントの質もその動画に評価を影響を与えるっていうのが言われているので、推しは押せるときに押そうっていう感じで、これがねなかったら私も動画を続けられる自信はないので、みんなからのメッセージとか反応はみんなが思ってる以上にすごくこちらに影響がありまくりです。はい。3、ASMR は奥深いものだと布教する。脱 ASMR イコール性的コンテンツという概念ということで、今日この動画で知った ASMR の歴史や ASMR に関する正しい知識を周囲に少しずつ広める。ASMR というジャンルが YouTube で投稿できなくなっていっちゃう未来って想像してみると恐ろしいです。私はみんなもそうだと思うけど、だからそうならないように世の中の認識を変えていきたいなって思うというか、変えないとだとも思います。なんならこれが一番大事かもしれないので最後にお伝えしました。はい、今回も無事長尺動画となってしまいました。はい、YouTube のポリシー違反っていう判断で、自分の動画に年齢制限がかかってしまっただけの話から始まったんですけど、私はね、世界平和っていう大きい夢というか望んでいることがあって、その実現のためにも本気で ASMR 動画を作っているので、正直今回の件はめちゃくちゃショックで、心がポキッと折れかけたんですね。弱いんだけど、でもそれくらいこの YouTube に対しての熱量が高いし本気なんです。だから悔しかった。たかが YouTube、たかが ASMR 動画、されど YouTube、されど ASMR 動画。カームさんの表現をお借りすると、ただくすぐって笑わせるっていうだけじゃなくて、みんなに心から笑ってほしいなと願っているので、私もいつか一本でも
真の ASMR 動画っていうものを作れたらいいなと思ってます。今回 ASMR の歴史についても解説しましたが、科学的にも研究されるようになってほしいという思いから、この ASMR という中立的な名称がつきました。そう思うと、世の中の多くの方が抱いている ASMR というのは本来の意味を失ってきていると思います。もし今後正しい知識が広まっていけば、医療に役立てられるくらいの可能性が ASMR にあると私は感じます。ASMR という言葉を作ってくださった考案者のジェニファー・アレンさんに敬意を表するとともに、この言葉を医師と共に次世代につなげていけるような動画を作っていくという決意表明をしたところで、この動画を締めたいと思います。今日も最後まで見てくれたみんな、聞いてくれたみんな、ありがとう。ありがとう。皆様に少しでも癒しをお届けできますように、ゆっくり眠れますように、そして明日も素敵な一日となりますように。それでは